店長の光信です。どうぞよろしくお願いいたします。首肩これ、首肩がすごい感じですね。どんな感じ？もう鉄板みたいって言われて。鉄板。鉄板か。もう指が多分入らない、はい、押し返される感じ。はい。じゃあ一応マッサージは行ってるけど全然って感じですね。そうですね。じゃないとうちの店わざわざ来ないからね。そうですね。でも探して、はい、探して、わかりました。これね、施術さんと一緒で、本当に痛いからねって言ってます。で、終わってからね、じゃ痛いって言っても僕緩めませんから、ご理解くださいよ。本当痛いではなくストップって言ってください、言ってくださいね。で、あとね、終わった後ふくらはぎがね、3から1週間ぐらいね、筋肉痛になったりしますんでね、言ってください。で、大体皆さんね、一番丸するんだけれども、耐えれなくて、2番ぐらいの強さでさせてもらった方が良かったりとかするので、一応2番でね、させてもらいます。はい、分かりました。でもそれでも全然いけるっていうんだったら、どんどん強くしていきますから、ご理解ください。で、一応全身回っていきますからね、60分でね。私から聞きたいこと以上なんですけれども、なんか聞いておきたいこととかあったりされますか？いや、大丈夫です。YouTube 見てきたんで。YouTube 見てきましたね。わかりました。本人ですからね。ここ、うわ、ちょっと、ここ。もう押してるだけでバクバクになってるね。で、この辺りがね、全体的にね、ガチガチになってるんですね。で、どんな感じかって言ったら、冷凍庫の中に入ってるお肉みたいな感じで、それをね、今が生肉に変えていくんですけども、その過程がとっても痛いんですね。で、この背中の疲れとかって実は足の疲れから上がってくることが多いので、足からしっかり緩めていきます。今からが本番、頑張ってね。はい、はい、じゃあレディーゴー。足裏はまだ気持ちいいからね。さあ、ふくらはぎ、レディーゴー。ここだ。まだまだ強くできるんで言ってくださいね。これが動画で見てたやつです。動画で見てたやつ。なんか足つりそうな感じ。そうです。でもね、背中の疲れとかって実はね、足の疲れから上がってくることって結構多いんですね。なのでね、足もしっかり緩めてあげた方がやっぱり効果的ですからね。うわ、それ本当になんか親指がつりそう。つりそう。痛気持ちいいっていうことは、うちの店のお客さんだって感じですよね。痛い。確かに触ってると、あれですね、他のマッサージ行かれても、ガチガチですって言われちゃいますよね。言われますし、なんかあんなに効かない？はい。もう冷や汗かいてきた。まだ始まって何分も経ってないけどね。釣ったら言ってください。直しますからね。聞いてきたの分かります？柔らかくなってきました。ちょっと指が入ってきてるかな。そう。ということは、冷凍庫の中に入ってたお肉だったのが、電子レンジで解凍、溶けてきた感じ。痛い。
押しますよ。はい。ここ。わあ、いたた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 た。思いたい。思いたいよね。ここもね、実はね、こう疲れが上がってて腰とか背中の方に上がっていく疲れ。足から。足から。楽になるかも。楽にします。お願いします。はい。ね、鼻は出てきた。鼻出てきました。なんかこれ YouTube で見ました、はい。そうそうそう。鼻が出てくるっていうのは、うん、あの体は痛いと思ってるけど、うん、よく効いてる証拠なんですね。ああ、本当だ。すごい。これを体験できるから。そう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 。交感神経から副交感神経支配に変わっていくときに鼻水が出てくるんですよ。まあでも他のマッサージ行ってた時も、はい、時々なんか途中で鼻出てきた時はあったんですよ。はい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 。それは効いてる証拠ですね。効いてたんですね。はいはい。でもこんな早く出ると思う。まだ何分も経ってないからね。仕事は立ち仕事、座り仕事。座り仕事です。痛い痛い痛い。まあだったらストレスがかかってたのかもね。痛い痛い痛い。あの人。誰あの人誰やろ。わかんないけど。痛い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 。仕事が忙しかったとかね。あ、忙しかったです。痛い痛い痛い。お疲れ様です。最強。痛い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 。右より痛い。でもね、右の方がね、でも硬かったんだよ。あ、本当ですか。うん。なんでだろう。なんでだろうね。痛いけど、緩むの早い。あ、本当ですか。うん、痛い痛い。体が浮いてきた。浮いてきたね。よし、足しましますよ。ここ。わ、ここ。すごい、なんか全部ツボです。全部ツボ。なんか効いてるって感じするでしょ。うんうん、YouTube 見て来ていただいた方でも結構続いてくる方っていうのはやっぱり、あの痛いけど先生これだっつって来ていただける、うん、そうです。多分ここまでほぐしてくれるところがあると思う。ありがとうございます。うわ、これだ。ではね、太ももに行きますね。ちょっと行きますわ。太ももってね、あの椅子に座るときにこう当たるので、うん、でこう圧迫されてるとね、あのここが硬くなったりするんですね。なのでね、しっかり緩めていきます。痛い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 。これな。これさらに痛くするとこうなったから。わあ、やばいやばいやばい。普通だよね。痛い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 。こんな真冬に汗かくと思った。じゃあ、ダウン取っとくね。うんうん。
思いたい思いたいって感じるところっていうのはやっぱり疲れが溜まっている場所なんですね。乳酸とか、うん、まあ、私はもう疲れ物質物体 X だと思って、うん、ここ痛いよね。痛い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 、ここだよね。痛い、そうだよね。痛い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 。左にいらなかったですね。え、太ももは右方硬かったね。ね、痛すぎると笑っちゃうでしょ。痛すぎると笑っちゃうんだ。ちょっと涙も出てます。出てくるね。ね、あの、嘘じゃなかったでしょ。嘘じゃなかった。そんなにって思ってました。そんなにです。これやばい。これだ。今からが悶絶整体マックスだったんですけども、今からマックス2っていう場所をしてます。マックス2になったらゆえんはね、うん、あの、実はね、足の筋肉って後ろ側と、うん、まあ、内側しか今まで緩めてなかったんですね、うんうん、でもね、外側もしっかり緩めてあげるとね、うんうん、あの、かなりね、腰とかによく効いてくれるんですね。で、私わざわざ説明するってことはうん、うん、そう、めちゃくちゃ痛いんです。そう、わかります。だって、あの、普通にマッサージ行ってる時にも、はい、外側、はい、やばいです。やばいでしょ。やばい、痛い、やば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 い、これだ、でもこれやっとくとね、腰とかね、背中がね、すごく緩んでくれるんですよ。おー、わー、ここ、痛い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 、ここだ、これ、おとなしくしてる人いるんですか。もう今、うちのお客さんは、常連の人はみんなこれ当たり前に、当たり前になるんですね。当たり前になっています。こんな痛くなくなるってことですか。なくなっていきますね。定期的に来られるようになると、うんうん、あの、固まりにくい、固くなりにくいです。固くないとここまで痛くないです。そういうことだね。あの、マッサージとか整体って僕が考えるには、うんうん、あの、髪の毛みたいな感じなんですよ。髪の毛一回切ったら伸びてこないって言われても伸びてくるよね、うんうんうん、伸びて、体も一回やったらずっとすっきりって言っても、まあ、持って3ヶ月、うんうんうん、まあ、3ヶ月持ったらでもすごいですね。ですね。でもほら、だんだん痛み減ってきたでしょ、うん、さっきに比べると。人を締めがやばかった人を締めがやばかったけどね、うん。